私は今回 ID 美容外科さんで手術を受けることにしました。日本からやってきました。私はまだ学生ですので、社会人になる前に新しいより綺麗な顔を手に入れて新しい生活をスタートさせたいんだと思い、学生の長期期間が取れるうちに手術を受けようと思って今の時期に応募いたしました。一番の悩みが顎が長いことと、そのせいで顔全体が大きく見えることです。もう一つはまぶたが厚くて目があまり見開かないということです。ですので今回は下顎の V ライン形成の手術と目頭切開と目の全切開の3つの手術を受けることにしました。日本だと無料モニターになると先生のお願いする手術内容を全て受けなければならないという、モニターの内容だったので、ちょっとそれは受けられないなと思ってちょっと手術を諦めていたんですが、ちょうどその時 ID 美容外科さんのホームページを見てモニター募集をしていたので応募しようと思いました。日本語を担当してくれるスタッフの方、シンさんと、あと実際に手術を行ってくれるコン先生が直接私とお話をしてくださったので、非常に親切だなという印象を受けました。また実際にレントゲンとかを取って具体的なプランを提示してくれたこと、あとは私がまだ学生で金銭的余裕がなかったので、その辺も考慮してくださったことは非常に本当にありがたかったです。手術は明日になるんですが、いろんな韓国で整形を受けた方のブログとかを見ていると、出かけた方がいいっていう、外に出て歩いたり活動した方が治りが早いっていうことがよく書かれてたので、私もショッピングとか2週間も滞在するので、観光も行ってみたいなと思ってます。まずモニター募集の対象者として選んでくれてありがとうございます。また私に親切な手術内容のプランを提示してくださって本当にありがたいです。明日手術になりますが、当日はよろしくお願いいたします。ありがとうございます。